あなたがお悩みの巻き爪は手術などをせずとも改善することができます。皆さんこんにちは。足の専門家中島武史です。このチャンネルでは足のさまざまな悩みを解消したいという方にとって重要な目から鱗の情報をお届けしていきます。今回のテーマは巻き爪。巻き爪で困っている女性はすごく多いのではないでしょうか。実際にワイヤーを入れたり手術をしようと思ったりしている方も結構耳にします。しかし巻き爪はワイヤーや手術などでは根本的に治りはしません。むしろ他のやり方で巻き爪を改善するやり方があるのです。それは歩き方を変えること。歩き方が巻き爪とものすごく大きな関係があるので、これが有効なのです。では今回の内容ですが、まず巻き爪をどうやって治すのか、その具体的なやり方、歩き方、どれぐらいまで治るのか、このあたりについてお伝えしていきます。今回の動画をご覧になることで、あなたは巻き爪の発生の原因とその改善の仕方を知ることにより、巻き爪による悩みのない足というのを手に入れることができます。巻き爪をどうやって改善するかですが、冒頭でもお伝えしたように歩き方を変えることで巻き爪は改善ができます。それはなぜか。巻き爪になる原因がある特定の歩き方に由来しているから。原因を知ることは正しい改善方法につながります。ではそのあたりを少し解説します。巻き爪は足の指を使わないことでなるというふうに言うお医者さんが非常に多いのです。実際にこれは間違いではありません。巻き爪は寝たきりの患者さんなどによく見られるようで、寝たきりレベルで指を使わなければどんどん爪が巻いていきます。この髪がクリンとなるような形ですかね。で、ただしそれでは説明のできない巻き爪も多くおられます。例えばテレビで先日やっていたのはバレーボールの選手。これは社会人のバレーボールの選手が巻き爪で困っているという話をされていました。では社会人バレーの、女子選手ですねが足の指を使わないなんてことがあるのでしょうか。ちょっと理屈に合いません。そして実際に実は私も巻き爪で長く悩んでいたのですが、私も野球をずっとやっていて足の指は特によく使っている。どちらかというと一般の方よりも足の指には負担をかけるというか使っている方の自覚がありました。なのでこの足の指を使わないからというのは理屈に合いません。では他に何が原因があるかというと、実はこの逆のパターンが多くて、足の指を使いすぎるとその圧力で爪が丸く曲がっていくというのもあるのです。足の指をぐっと踏みしめるように使うと爪にも圧力がかかります。この際爪がそれに抵抗して何とか踏ん張ろうと周りが丸くなっていくのです。これならつじつまが合います。私もそうですし、ハイヒールを履く方などもそうでしょう。ハイヒールも結局のところ足の前のところ、爪のところには圧力がかかります。これで爪が巻きやすくなります。少し恐ろしいのは、足の指を使わないからなると知らされて足の指を何とか使おうとすればするほど巻き爪はどんどんひどくなるということですね。ですからむしろ足の指を休ませるというか負担をかけないような歩き方が必要になっているのです。ではその具体的な改善の歩き方についてお伝えします。まず逆にやってはいけない歩き方は簡単に言えば前傾前のめりの歩き方です。これは想像がつきやすいと思いますが、前傾し前のめりになるとその分だけ足の前側、爪の方に圧力がかかります。ですから前のめりや大股、早足、このような歩き方や、あとはかかとが上がって爪の方に圧力がかかるような靴、この辺りはできるだけ避けたいところです。そして
ではその逆にどういう歩き方にすればよいのかというと、後傾とまでいきませんが、簡単に言えばまっすぐ体を立てる、前傾ではなくまっすぐ体を立てて歩くというのが大事になります。なぜなら体の真下はかかとです。ですからかかとに重心があった状態でずっと歩いて前に圧力がかからない状態であれば、爪は負担がかかりません。これで巻き爪が改善していくのです。ではどれぐらいまで巻き爪が改善するのか。これは私が自分の治療院で実際に患者さんに教えて、その成果をもとにお伝えしています。まず爪が巻いている端が圧力がかかって痛みが出るという方は、痛みに関してはほぼ間違いなく感じることはなくなります。巻き爪でお悩みの方の一番主な原因は痛みや不快感だと思います。なのでそれが感じなくなった時点で巻き爪の問題はほとんど終わっていると言っても過言ではありません。それが歩き方を修正するだけで手に入るのであれば言うことはありませんね。次に爪自体の形ですが、軽い変形ぐらいであれば元に戻ります。軽く巻いているぐらい、もしくは例えば巻き爪ではなくても爪がなくなってしまって圧力がかかると小指の爪がなくなったりしますが、この辺りは復活することができます。これも実際に私は自分の治療院で教えている成果で目にしています。ただしクリンクリンに巻いてしまった爪が歩き方で元に戻るというのはなかなか難しくはあります。ですからこのようなクリンクリンに巻いてしまった場合は手術なども併用することを視野に入れなくてはいけないでしょう。私は手術は専門ではないので、手術後にどれぐらいまっすぐになるかというのは正直分かりはしません。ただ一つ言えるのは、手術をしてももし歩き方が改善されてなければまた同じように爪に負担がかかり巻いてしまうというのは、これは当たり前のことです。ですから手術をしようがしまいがどちらにしても歩き方の改善は必要だということにはなりますね。いかがでしょうか。巻き爪は歩き方が原因ですから、歩き方を変えることで巻き爪は大幅に改善することができます。その巻き爪を改善するかかと重心の歩き方は、私がこの足足改善チャンネルで詳しく解説もしています。そちらをご覧になったり、ここにあるような私の著書ゆるかかと歩きの著書でも解説をしていますので、こちらで学んでいただいても大丈夫です。しかし今まで巻き爪になるほどその歩き方を癖づけてしまった方は、なかなか思う通りにその歩き方が習得できなかったり、自分ではやっているつもりでも実際はそうはできていないという場合もあります。ですからそのような場合、私が指導したゆるかかと歩き指導員の資格を持つ先生方が全国におられます。その先生方を頼っていただくと良いのではないでしょうか。では巻き爪に悩んだ日々とさよならするために頑張って習得してみてください。